はい、皆さんこんにちは。心霊系太極拳アスリートのたのみです。はい、ということで、僕は最近ですねポルターガイスト現象に悩まされてまして、もうここ1週間ぐらいねもう寝不足が続いておりました。とは言ってもね、今ようやく解決はしたんですけれども、ちょっとね怖い体験をしました。でも何が起こったかというとですね、ある日寝てたらですね、突然キッチンの方から物がカランカランカランって落ちる音が聞こえまして、で僕寝てるんでびっくりしますよね。あっと思って起きて、何が起こったか分かんないわけですよ。ただ物音がしたような気がして、なんか怖いなと思いながらも、ただその後音は鳴らなかったので、そのまま寝たんですよね。夜1時ぐらいだったので、眠いので寝て、とりあえずその日は何もなく、気のせいだったかなと思っていたんですけど、次の日また深夜1時になって、同じところで同じ物音が鳴ったんですよ。カランカランカランってなって、はっと思って、今度こそこれはもう見間違いじゃない、聞き間違いじゃないと思って、これはいよいよ怖いぞと思って、でもとはいえ深夜1時なので僕もねもう眠いので、寝たんですよ。で3日目また同じ時間、深夜1時に同じ場所で同じ音が聞こえてきて、これはまずいぞと、絶対これは何かの人ならざるものの仕業だと思って頭を働かせて考えたんですよ。ポルターガイスト現象っていうのはそもそもなぜ起こるのかというと、多分ですけど現世にやり残したこととか、あるいは誰かに伝えたいことがあってそういうことをするんだろうなと思ったので、多分ね僕の部屋に出たその霊は僕に何かを伝えたくて出てきてるんだろうと、多分そういうメッセージがあるんだろうなと思ったので、言いたいことがあるんだったらもう直接言ってもらわないと僕もわからないので、これはですねその物を落とすとかそういうことではなくて、物に触れることができるのであればちょっと文字で書いて教えてもらおうと思ってですね、はい、この紙とペンこれを用意して、ここにですね置いといたんです。こうやって、でこれで4日目寝て、またですね同じ時間にやっぱりカランカランカランって聞こえてきたんです。でその日はもうこれがあったんで、これに書くぞと思って、恐怖もあるんですよ、もちろん。今ここに僕そこに寝てたんで、ここに来るってことは僕をまたぐ感じになるんで、ちょっと怖さもあったんですけど、僕は眠気の方が勝ったんですよね。次の日の朝起きて、でこれを見てですね、何が書いてあるのかとちょっと怖さもあったんですよ。怖いこと書いてあったら嫌だなと思いながら見たら、何にも書いてないんですよ。真っ白、この状態、もう動いて、ペンすら動いてなくて、これはどういうことだということで、そこまで出ときながらここには何も書かないって、これはどういうことだと思ってですね、ちょっとイライラしながらいつものように朝キッチンの方へ行って歯を磨いたりしてたらですね、日本酒の瓶の蓋が落ちてたんですよ。でまた落ちてると思って蓋をね入れて、でまた歯磨き始めて、でそこで初めてあれ、そういえばこの瓶の蓋最近毎日朝落ちてるなと思って、で全てがつながったんですよね。ポルターガイスト現象とその落ちてる瓶の蓋っていうのが全てがつながって、コナン君のこういう線が出てきたんですよ。これだと思って、僕の推理が正しければこのポルターガイスト現象はこの瓶の蓋が飛ぶことによって上のキッチンのちょっと上の部分、コンロのところにコツンって当たって、それが落ちてカランカランカランって落ちてたってことだと思ってですね、その日お酒を全部飲み干したんです。それで空になった状態で寝まして、そしたらポルターガイスト現象なくなったんですよ。推理は正しかったんですよね。ということでね、ポルターガイスト現象無事解決しました。はい、ということで太極拳の話をしていきたいと思うんですけども、今回やるのはですねシャーシードゥーリーですね。24式太極拳ではヨードンジャオではなくてですね、ゾードンジャオから行くこのシャーシードゥーリーをちょっとねやってみたいと思います。でいつものようにですねちょっとポイントで、こことこことここがポイントになりますみたいな感じで、ちょっと一つ一つ丁寧に解説していけたらなと思います。はい、ということで今回はシャーシードゥーリーをやっていきたいと思うんですけども、まずですねちょっとデモンストレーションでシャーシードゥーリー1回やってみます。でその後にポイントごとの解説をして、あとはダメな例とかちょっとやってっていう順番でやっていきたいと思います。ちょっとねかなり部屋が狭いのでシャーシーをやるの難しいんですけど、ここからヨードンジャーが終わりました。でその後そうですね、一回右の方向を見て、そこからちょっとしゃがんで、ここでこう来てこうと、
はい、でシャーシが終わったところから左手押さえがあって右手上がってくる。で片足バランス、こういう動作になります。今の動作をですね一つ一つポイントで区切ってやっていこうと思います。まずドンジャをこのようにして、で左足をつま先からついて、でこの時ですね右足のかかとの延長線上に左足のつま先が来るようにします。この状態ということですね。はい、でここから目線と手の方向、それから足、膝、腰、つま先全部同じ方向を見ています。でここから同じ方向を見たまま左手押さえます。で押さえたところまでこれしっかりこちらの方向を見ています。これがまず1つ目のポイントです。これをねこうやったりしないということですね。しっかりここまでこっち見てます。で押さえた次腰が回ります。で回ってこの状態、これですねここをクッと結構入れてますね。クッと入れて、そうすると手がこう出てくるので、ここを決めるというの、これがポイントの2つ目です。でこれ決めた時なんですけど、この手これがこんな風になくならないようにしっかりこれはあっち側に張り出されている状態、こう伸ばすわけじゃない、肩が上がるわけじゃないんですけど、こう張り出てる強い手にちゃんとこう意識が入ってる手になるということ。そしてここね外3号これ使います。外3号っていうのはね前回も解説してますけど、肩と股関節、肘と膝、手と足、これが同じ方向を向くということです。だからこれ例えばこう肩がこう前に出てたりとか、これ外3号の要件から外れてしまうので、しっかり肩は落として、肘もちょっとこう落として、でここ肘と膝がねこう合うような方向が合うようにする。でここから重心を伝えてゴンブになる。でこの状態からここから足を開いて乗っていくんですけど、足はですねこういう後ろに下がるようなことはしなくてですね、このままちょっと開くぐらいです。ここからちょっと開いて、でここポイントの3つ目なんですけど、この手押さえがあって、それから持ってきます。はい、こう来てここから、押さえがあって、それから持ってくる。これで片足立ちが完成すると。外3号が意識できてないと、ここからこう持ってきた時にこの手がですねこう変な方向に向いて、こっちの方向に向いていて、足と全然違う方向で、このままこう持ってくると、最後は合うと思うんですけど、この途中が合わないってことになってしまうので、しっかりですねこう押さえて、腰が回った時、この時ですねしっかりここを入れて、でこの肘と膝をですね合わせて、この方向、足の方向、手の方向、これを合わせます。でこの合わせたところで持っていくと、そうすると非常に強い状態で、手が強い状態で持ってくることができます。ダメな例としてですね、例えばですね足を出した時、もうこっちの足にこういっちゃう人結構多いんですけど、これはもう前引きになってしまいますので、これはダメです。でなんでいっちゃうかっていうと、やっぱりですねここでこう重心を保つ、この状態っていうのが結構きついんですよね。こっちに重心を保ってなきゃいけないし、あとここクワを入れなきゃいけないっていうので結構きついんで、もう早くこっちにこう行きたくなっちゃうんですけど、これをやるとこの手もねどこに行っていいか定まってないまま持っていくことになってしまうので、これはしっかりと、同じですね重心を落として、高い姿勢でもですね同じですね、ここから重心を落として、でクワを入れて、この状態をちょっと作ってから持っていくと。でそれでドゥーリーをしていく。ここまでの動作まとめをすると、足を出した時しっかりとこの足と手と目線合わせます。でここからゆっくりちょっとしゃがんでいって、この時まだ目線は右方向です。でここで初めてクワが回った時、こっちの方向ですねに行って、でここで肩を落として、でこっちの手これを消さない、しっかりこの両腕こっちとこっちに張り出しているという感覚でこの体勢を作ります。はい、これがポイントの2つ目でした。はい、でこの後すくい上げるようにゴンブを作って、でこれゴンブからここ3つ目のポイントでした。押さえがあって、それから片足立ちになる。はい、これがシャーシードゥーリーのポイント3選でした。あと一応用法としては、このプーブーチュアンジャン、プーブ
このシャーシードゥリっていうのはですね、相手の股にこうくぐっていくという技になります。こう相手の股にこうくぐっていって、でここでこう持ち上げて、で相手としたらこう後ろに倒れると、そういう技になりますので、できるだけしゃがんでですね、こういう低い姿勢からここからこう相手を崩すっていう風にやられるのが一番ベストですね。ただこうそんなにすぐにはね、人の体を柔らかくならないので、高い位置でもですね、しっかり丁寧に行えば、この力の伝わり方とか体の使い方っていうのがしっかり見えますので、是非丁寧にですねやってみてください。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回は24式太極拳のシャーシードゥリを解説しました。シャーシーはですね、やっぱり討論の中でもですね、こう見せ場の一つになりますのでね、ぜひこう丁寧に一つ一つの動作を丁寧にですね行うと、大会なんかだと点数も上がるし、交流大会なんかでも人からこう見た時にすごくこう綺麗な太極拳ができると思いますので、ぜひ参考にしてやってみてください。はい。でちょっとね言い忘れてたんですけども、この間佐賀国体の方に参加してきまして、3位ということでですね銅メダルを獲得しました。僕はね今栃木県に住んでるんですけど、栃木から成田まで行って、成田から長崎空港まで行って、で長崎空港から新幹線で8分で行けるところにね、嬉野温泉駅っていうのがありまして、でその嬉野温泉駅からバスで5分ぐらいですかねのところ、すぐ近くなんですけど、そこでですね2日間やってきたんですけども、何が素晴らしかったって、もうびっくりしたのがおもてなしの精神がすごいなと思いまして、体育館に右と左に人がバーッといて、なんかご出場おめでとうございますパチパチパチみたいな、もうすごいなってて、温泉もねすごかった、良かったです。なんかちょっとこうヌルヌルしたお湯で、なんか美肌にいいらしくてですね、化粧水とか塗らなくてもすごいなんか肌の保湿が良くて、なんか本当にいい場所でしたね。また普通に旅行で観光で行きたいなっていう場所でした。はい、ということでこの動画参考になった、楽しかった、もしくは僕を応援してくれる人は高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。